高松の宮記念に出走、ママコチャの池江教授の話を伺います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。まずローテーションのことについて伺いたいんですが、はいはい、阪神カップから直行で G1 ということになりました、はいはいはい。この判断や経緯というのはどういったところにあったんでしょうか。そうですね、特にその使えそうなレースがなかったんで、筋量面とかね、あとその距離とかの関係で、消去法でしていくと全部勝負されたということですね、中間は。まあ、直行、G1 直行でも十分力が出せるタイプだということでしょうか。はい、叩き量化型なんで、今回、ちょっと間隔空いたんでね、その分ちょっと早めには、帰球して、間隔空いても大丈夫ように、乗り込んだということですね。はい、先週、先々週はシールドコースで相撲を打ちにということになりました、はい、その2週のシールドの動きについてはいかがだったでしょうか。はいはい、そうですね、あの2週とも動きは良かったですね。はい、先週1週前のシールドは、合わせ馬です。ちょっと遅れたんですかね。そうですね、遅れましたね。はい、その点は気にはならなかったですか。気になりますね。はい、やっぱりその長距離5分なんでね、やっぱり相手に遅れたってあまり記憶がなかったんで、まあ気にはなりますよね、その遅れた分に関しては。はい、その先週の追い切りを経てどうでしょう、馬の変化というのは何かあったでしょうか。はいはい、特に変わりはないっていう感じですね。はい、今朝水曜日の最終調整は半路で、はい、ということに、はい、今日の追い切りについてはどういった狙いを持って臨んだんでしょうか。はい、そうですね、CW で、やっぱりどうしても引っかかる前でね、どうしてもオーバーワークになるんで、ハンドだったら距離が決まってるんでね、短いし、それでハンドを単走にしましたけど、800m 53.7 で姉妹14.1、はい、今朝の動きについてはどのように評価されますか。動きは良かったですね。はい、どうでしょう、仕上がり具合については満足いく形になったでしょうか。はい、そうですね。はい、去年のスプリンターステークスの時と比較になりますが、いかがですか。はい、遜色ないぐらいかなとは感じてますけどね。はい、前走の阪神カップが5着という内容でした。はいはい、この前走の内容についてはいかがだったでしょうか。はい、ちょっとなんていうんですかね、返し向かう楽しかったですね。はい、本来の感じではなかったというところです。はい、去年の夏から1200使い出して、はいはい、北九州記念に着地に達成する着、はい、この1200を使うという判断はいろいろあったかと思いますが、はい、そのあたりはいかがだったでしょうか。そうですね、1400m のレースで、勝ったんですけどね、ちょっと感情がかなりきついって言ってたんで、そしたらさらに縮みようかということでね、1200に距離を短縮したんですけど、はい、それで G1 のタイトルを取ったというところになりました。はい、去年の G1 のレースについてはどのようにご覧になってました。本当、川田君が最後ね、彼の剛腕でしのいでくれたという感じでしたね。はい、こうした形で G1 のタイトルというのはどうでしょう。はい、デビュー前から思い描いたのとは、はい、差があったのか、それともイメージの中にあったのか、はい、その辺はいかがですか。イメージとしてやっぱりソダシの妹なんで、桜花賞とかその辺走らせたいなっては思ってましたね。もう今はやはりこの距離で 1200m でっていうような形でしょうか。はいはい、そうなるとは思いますけどね、あまりこだわりすぎても筋量との今あるんでね、レースがかなり選択肢狭まるので、実際勝ち方としては 1400m の勝ち方があまりにも自分の中では強烈なインパクトがあって、時計も早かったんで、専用も使いたいなって気はするんですけどね。ちょうどね、1400は G1 が、ね、はい、組まれてないというところもありますし、はい、その辺はで難しいところはあるかなと思いますけど、はい、
今回舞台が中京の 1200m、はい、このコース設定についてはいかがですか。はい、そうですね、まあ、特に、マイナスなイメージはないですけども、まあ、中京の1200がどのコーンとか中山の1200がどのコーンというよりもそのいい馬場で走らせたいという方がね、そっちの方ですね、どちらかというと馬場携帯よりも馬場状況コンディションですね。となるとこの週末の天気予報はちょっと気になるところですかね。うん、そうですね、もうこればっかりはもうしょうがないという、もう神様が決めたことなんで。理想的なレースの形、レースの流れとなりますと、どういったパターンになるんでしょうか。そうですね、まあ、ペースとかもいろいろあると思うんでね、好意で流れ持っていっててもハイペースだったら、馬場状況のことに関してやっぱ重たくなるでしょうから、苦しくなるのは早くなるかもしれないですし、じゃあしたら中段で構えてっていう指示を出しても、なんですかね、スローになって、背足ふわっつということもあるんで、その辺はもう百戦錬磨のね川田騎手にあまり何ですかね指示を細かく出すよりも、臨機応変に川田騎手に、乗ってもらいたいなとは思ってますね。はい、スタートや折り合いは特に不安のあるタイプではないです。戦に関しては大丈夫ですね。まあ、去年は JRA 賞のタイトルも取って、はいはい、また一つ違う立場で今回臨むということになりますが、はい、その点についてはいかがですか。そうですね、まあ、まあ、その賞に、ね、恥じないような、ね、競馬をしたいなとは感じております。まあ、香港からも、はい、こう遠征してきて、今年のメンバー、はい、相手関係などをご覧になって、はい、何か感じるところはあるでしょうか。そうですね、かなり強いなというは印象ですね。はい、だその中でも十分やっていける手応えはある、はい、まあ両方ならね、はい、さあではレースまであと何日というところになりましたが、はい、意気込みお願いできますでしょうか。そうですね、本当状態はいいんでね、まあ、去年も、JRA で、最終スプリンターをいただけたんでね、本当に、その前に恥じないような走りがお見せできればと思っております。なんとか雨がね、あまり降らないように、祈っております。